こんにちは、玉置です。今回は呪術廻戦のアニメートさんで予約していたものがいろいろ届いているので、こちらを見ていきたいと思うんですけど、島村さんとか、あとはユニクロさんとかドンキとかで購入したものもいくつかあるので、こちらもまとめて見ていきたいと思います。統一感なくバラバラあるのでですね、概要欄にタイムスタンプを貼っておきますので、そちらからね、見たいところだけスキップしてご覧ください。それではまずはこちらのね、ユニクロで買った T シャツを見ていきたいと思うんですけど、その前にですね、こちらニトタンのぬいぐるみです。ね、こちらね、私アニメートさんとかその他ホビーショップさんでね、買いそびれてしまったんですよ。だけどまさかのね、ドンキで売っていました。なので、ね、もしね、探してる方がいらっしゃいましたら、ドンキを探してみることをおすすめいたします。まあ店舗によってね、置いてあるかどうかわからないんですけど、でもうちのね、ど田舎の方の店舗にあったので、多分あるんじゃないかなって思います。一応ね、今のところ4人揃ってはい、置いてありました。こちらのね、ニットタンシリーズのぬいぐるみはですね、現在はこの4人だけなんですけど、10月に五条先生のマスクなしとか、あと2年生だったり、あとゲトウとかマヒトとかスクナとかかな、がまとめてね、発売される予定なので、もし気になる方はね、チェックしてみてください。それでは T シャツを見ていきたいと思います。もうね、皆さん買われたと思うんですけど、こちらは6月の4日でしたっけから発売だったんですけどね、じゃーん、こちらがトゲくんのやつです。これはね、いつだっけな販売開始から2日後ぐらいかなね、販売開始が土曜日だったか日曜日だったかだったので、私はね、すぐ買い、あの仕事で買いに行けなかったので、ちょっと遅れて買いに行きました。これはね、あの残ってたんです。で、次がこちらです。こちらがじゃーん、めぐみのやつですね。かっこいい、これね。これはね、1週間後ぐらいだったかな。一回ね、なくなってもまた再入荷してたりするので、ね、その時に買いました。で、なかなか S サイズがね、少なくてね、メンズ展開なので、やっぱりね、女性の方は S サイズじゃないとね、ぴったり着れないっていうのがあるのでね、 S サイズもうちょっとね、多めに入荷してほしいですよね。こちらが五条先生ですね。シンプルでかっちょいいです。で、裏は特にないね、これはね。そしてこちらも、よいしょ、こっちは表がこんな感じで、裏にね、みんながいるやつです。これもあんまりね、ごちゃごちゃしてない感じでいいですね。よいしょ。そしてこれがですね、これはアニメ柄のシリーズのやつですね。これは玉剣ちゃんのやつだけ買いました。で、ここにね、めぐみの手があってね、かっこいいんですよ。玉剣ちゃんのじゃないね、めぐみのだね、これはね。これはかっこいいやつです。はい。ね、本当はね、原作の方のやつの野原ちゃんの方が欲しかったんですけど、野原ちゃんのやつはね、ピンクで可愛いんですけど、なんかうちの方はですね、なんか入荷数が少なかったみたいで、野原ちゃんのはね、全然ね、再入荷もされてくれないんですよ。なんか残ってるのが XL とかね、そんなのばっかりなのでね。はい、こんな感じです。続きまして、島村さんの商品を見ていきたいと思います。こちらのいくつかはですね、だいぶ前に買ったものなので、ちょっとね、今もまだ在庫あるかどうかわからないんですけど、島村さんはちょくちょくね、再入荷されたりもしてるので、あるところにはあるかなって思うんですけど、どうかな。こちらがポーチ、最初の絵柄ですね、こちらが。そして巾着、これも最初のあのチビキャラのね、やつですね。他のね、キャラクターもあると思うんですけど、うちの方ね、メインキャラぐらいしか置いてないんですよね、なぜか。ど田舎だからかな。で、こちらが靴下のミニキャラバージョンです。かわいい。そしてこちらはね、先々週ぐらいかなに買ったものです。で、こちらがポーチ、これがね、こっちと同じタイプのポーチになります。絵柄がちょっと見えないね。ね、こっちはね、こんな感じで可愛いです。ちゃんとね、ナナミいるんだよ。ちょっと開けてみますか。これね、確かカラーだったんだよね。じゃん、お、こんな感じ。今回のやつはみんないるバージョンですね。これも2、3週間前ぐらいかな、多分発売されたのか分かんないですけどね。うちの方ど田舎なので、多分入荷とかも遅いので、ちょっとよく分かんないんですけど、まあでも島村さんはさっきも言ったんですけど、ちょくちょくね、再入荷とかされるので、気になる方は行ってみてください。で、こちらがね、ちょっとね、これ柔らかい素材のポーチです。こっちの方が多分使いやすいかな。こっちはなんかよくペンポーチみたいな感じの、ちょっとこう固めのね、
素材なんですけど、こっちはね柔らかい、なんていうんだっけこれ、ソフトなんとか、うん、でこ反対側が京都港、うん、これ可愛いですよね。白黒だけどこの背景がねイメージカラーでこう色分けされてるのでこれ可愛いです。うん。そしてこちらがね個人個人のものなんですけど、これもね素材がこっちと同じタイプですね。うん。でめぐみね、ちびキャラじゃないのが可愛いですね、かっこいい。で後ろがこういうマークですね。めぐみでしょ。めぐみじゃななみん。ななみんと。でね、トゲくんがね、多分ね、売り切れちゃったんだと思うんですよね。なくはないと思うんで、あると思うんですけど、うん、ななみんがいるからね。で、これが五条先生です。うん。そしてですね、こちらが、トートバッグ。トートバッグはね、私が見たときは4種類だったかな、呪術廻戦のやつは。これが、キービジュアルでしょ？で、後ろにロゴがあって、あとね、京都港の白黒のやつと、東京港の白黒のやつで、こう、立ち姿というかね、この、この姿があるでしょ？これがね、書かれたものがありました、確か。ちょっとね、買ってからね、日が経っちゃったので、うろ覚えなんですけど、うん。で、あとね、この場面写ね。よいしょ。場面写これね、場面写だからあれかなと思ったんですけど、割といいデザインだと思います。うん。ね。五条先生もね、この顔だし。そして裏がね、2年生です。2年生とななみん。ね、まさかね、ななみんがここにちゃんと入れてくれるとは思わなかったので。ね、これはちょっと買っちゃったんですけど。ね、衝動的に。うん。ね、これいいですよね。そしてですね、あとね、衝動買いでね、全然呪術関係ないんですけど、こちらのね、悠々白書。悠々白書もね、私が見たのはこのチビキャラのやつと、あとクラマとヒエがこう二人でいる絵柄があったかな。あとこのトートバッグシリーズは私が見たのはブリーチが4種類ありました。うん。なのでね、ブリーチとか悠々白書が気になる方はチェックしてみてください。そして島村さんといえばこのね枕シリーズですね。よいしょ。じゃーん。ちょっとね大きいので画面に収まりきらないんですけど、うん、こっちのねよいしょっとこんな感じ。この東京校のメンバーがね、書かれてる。カラフルなやつと。ちゃんとね、ナナミンもいるんだよ。見えにくいけど、ここにね、ナナミンがいるんだ。で、これね、裏が、よいしょ、マークがいろいろあって。これ可愛いんですよね、結構。うん。でね、これね、ちょっとね、残念なことに、カバーがないんですよ。もう本当になんかクッションみたいな感じの枕なので、ちょっとね、汚れたら取り替えができない仕様なので、まあね、その代わり若干お安いんですけど、うん、そこだけがちょっとネックかな。ね、こうカバーでね、取り外し可能のやつの方のが私は好きなんですけど。そしてもう一つ、こちらがですね、京都港がいるバージョンのやつですね。こっちはね、シンプルな感じで、うん、この白黒で書かれてて、この、何、背景がちょっとベージュっぽい感じでね、すごくシンプルな色合いなんですけど、うん、みんないます。うん。ね、それでですね、これ裏にななみんと五条先生がいるんです。じゃん、こっちに五条先生。で、ここにみんなの名前が書いてあって、こっちにななみん。あ、ななみんがタグで、タグで見えないけど、ここにね、ななみんがいるんだよ。ね、で、こっちもね、同じように、カバーがない仕様のクッションっぽい枕ですね。あとね、私は買ってこなかったんですけど、のれんのシリーズがありました。うん。で、私が見たのは、ユージとめぐみと五条先生と、キービジュアル。スクナとユージがね、こう立ってるいつものキービジュアルがあって、野原ちゃんがですね、私が買った店舗がたまたま売り切れてたのか、ラインナップにね、もともとないのかはちょっとね、島村さんのサイトを確認してないのでわからないんですけど、そののれんシリーズはですね、実際ね、見るとめちゃくちゃ発色がいいんですよ。五条先生の水色だったり、めぐみのその、青緑というか、緑っぽい青とか、あと、そのね、キービジュアルのね、色とかも結構ね、良かったので、うん。で、こう、のれん自体がこう長いというか大きいというか、じゃないですか。なので、ほぼ等身大というか、等身大まではいかないけど、結構ね、大きい絵柄で見れるので、そういうのがね、欲しい方は、ちょっとおすすめかなって思います。最後は、アニメイトさんで購入したものを見ていこうと思います。まずは、こちらのぬいぐるみ。じゃーん。トゲくん。ね、これ、君とフレンズシリーズなんですけど、うん。五条先生。五条先生はね、このマスクしてあるバージョンもあったんですけど、私はマスクなしバージョンだけ買いました。そして、めぐみ、うん、そしてななみこのななみ可愛くないですか。もうね、ほっぺたプニプニでさ、いつものあのシリアスなななみと比べるとね、全然こうなんだろう、プニット感がね、出ててめちゃめちゃ可愛いんですけど、うん。そしてじゃーん、
パンダですこれはもうね、なんか一目惚れで買っちゃったんですけど、まだね、このぬいぐるみの画像が出てない時に、絵柄でね、イラストでね、描かれてた時にもうね、あ、これ絶対可愛いやつだと思ってね、パンダはちょっとね、ポチっちゃったんですけど、可愛いですねこれ、足がね、こんなのこれちょっと開けてみようかなね、触り心地とか見たいですよね。はい、こんな感じで袋から取り出してみましたね、触り心地めちゃくちゃいいですあとね、結構ね、あ、ここにね、ジョリジョリが入ってる、お尻のところに、なのでこう座らせて安定感がいいんじゃないのかな。あ、ね、座ります。かわいい。でお値段もね、割といいお値段したので、大きさもあるし、このね、綿がパンパンに入ってますへにょへにょじゃないので、ね、それなりのお値段したので、やっぱりそれなりの作りですね。ね、めぐみもこんな感じ。ね、ツンツン頭のキャラクターはね、こうなっちゃうのはしょうがないのかなって思うんですけど、して五条先生、ね、五条先生マスクありの方はどうなのかな、マスクの下がちゃんと目があるのかとかわかんないんですけど、ね、うちの爽やか五条先生だけ買いました。そしてナナミーン、よいしょ、ナナミーンかわいい、このほっぺがかわいいね、後ろがこんな感じです。そしてパンダ、かわいい。パンダはあれだな、なんだろう、この髪の毛の素材じゃなくて違うな、パンダだけなんか素材が統一感があるというかね、みんな服着てるからさ、服はさ、なんかこういうシャカシャカな感じでね、この肌の感じでもない感じかな。ちょっと違うな、なんて表現したらいいんだろう、ちょっとね、毛が短い毛が短いパンダさん。でも何、この顔めっちゃ可愛くないですかね、びっくりしたような顔、全然あの呪術のパンダとは思えないパンダね、可愛い。そしてこちらのくったりぬいぐるみです。おっきい、可愛いね。これね、私はアニメートさんじゃなくて楽天さんに、あの出店してるショップさんで買ったんですけど、アニメートさんでも売ってます。こちらもね、ちょっと開封してみますか。はい、じゃあこんな感じで袋から出してみました。めちゃめちゃね、可愛いですこれね。触り心地もいいんですけど、このね、くったり感というか、この手のプラプラ感というかね、めちゃめちゃ可愛いです。でね、大きいから、あのサンプル画像でね、あったと思うんですけど、モデルのお姉さんのね、膝の上にこう抱えてね、乗ってる感じのね、それくらいの大きさなので、こう抱っこするのにちょうどいいかなね。抱っこして、あの寝るというかね、寝るとき抱っこしたいですねこれね、かわいい。それでですね、このお手手の先っぽと、この足の先っぽにね、ジョリジョリが入ってます。そしてですね、こちらの制服の下ね、実はね、こうめくれるようになってるんですよね。でもこれね、腹チラではなく紺色でしたね、これ腹チラだったらちょっと可愛かったのにね。ね、結構ちゃんと作られてますよ。ね、かわいい。でこちらがタグ。そして、トゲくんといえば、こちらのね、お口が、じゃーん、わー、ね、こちらもちゃんと刺繍されてます。かわいい。ね、こちら他のキャラも買えばよかったかな。ね、ちょっと大きいからさ、どうしようかなと思ってトゲくんだけ買ったんですけど、ちょっとね、他のキャラも気になってます。ね、めぐみとか。ななみはまだラインナップにいないんですけど、それ、これから出るのかな。ちょっとわかんないんですけど。イエーイ。最後にこちらのね、ふわコロリンを見ていきたいと思うんですけど、こちらね、もうだいぶ前に発売されたもので、こっちがね、再販品で、こっちはね、一応ね、6月発売だったんですけど、ローソンさんでね、先行発売されてたので、もう割とね、皆さん知ってると思うんですけど、こちらがね、あのアニメイトさんで購入したので、特典でね、こっちの、あの最初の方ね、最初の方にはこちらのマスクなしの五条先生がついてきます。で2個あるのでね、2箱買ってますそしてね、こっちのふわふコロリン2の方はですね、こちらの玉剣ちゃんがね、ついてくるんですよね。もうね、これが欲しくてアニメートさんで予約しました。そしてこちらのね、箱の中身なんですけど、もう皆さんご存知だと思うので、サクッと開けてサクッと見たいと思います。はい、こんな感じでね、開封してみたんですけど、お気づきでしょうかね、まさかのここね、トゲくんが2個で、ななみんがいないんですよ。ボックス買いしたのにね。でね、これ2箱買ったって言ったじゃないですか。なんですけど、こちらね、2箱目まだ開けてないんです、これね。
すべての種類が揃いますって書いてあるんですけど、まさかのね、エラー箱でした、こちら。ねえ、私なんでこんなに当たるんだろうね、いつも。うん。まあでもね、トゲくんが2個だからいいかなって思いつつも、でもナナミも好きだしなって、ちょっとね、残念なんですけど、こういうのはどうしようかな。メーカーさんに言うしかないんですよね、多分ね。うん、どうしようかな。もう1個開けてナナミが入ってたら、そのままでいいかなとも思うんですけど、ちょっとね、もう1箱開けてみたいと思います。じゃーん。ちょっとね、今ね、開けて確認してみたんですけど、やっぱりね、こちら、トゲくんがね、2個でした。ね、トゲくんでしょ？こちら、トゲくん。ね、再販版はあれだ、ナナミンがいない、ナナミンがいないよ。ちょっとね、こっちも開けてみたいと思います。はい、こんな感じでね、開けてみて、やっぱりね、ここはちゃんと入ってるんですよ。五条先生でしょ、で、のばらちゃん、そしてめぐみとゆうじで、ちゃんと入ってるんですけど、こちらのね、手前の2つがトゲくん2つです。ね、いや、トゲくん好きだからいいけどさ、ナナミンも好きなんだよ、欲しいんだよ。ということでね、トゲくん今ね、私4個あるんですけど、どうしようね、どういうこと。もうさ、これはね、サクッと開けてサクッと見てさ、あ、配列こうでしたねっていう感じで終わらそうと思ってたのに、何この展開、どういうこと。ね、トゲくん4個なんですけど、どうもう笑うしかないですよね。どうしよう。でもあれですよね、もしこうアニメイトさんで買ったとしても、ナナミンが出てこないってことですよね、そうなると。うん、なのでナナミンお目当ての方はちょっとね、今回は、うん、買うのを控えた方がいいというか、うん、ちょっと考えた方がいいかもしれないですね。絶対出ないですよ、これだと。うん。だって、2箱開けてこれですもんね。絶対今回のアソートがこういう仕様になっちゃってるっていう感じかなって思うんですけど、ね、再販品で箱買いした方がいらっしゃったらどうだったのか、ちょっとね、聞きたいので、もしね、いらっしゃいましたらコメント欄で教えてください。いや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 、もうね、まさかの、まさかの展開だったんでね、ちょっとね、予定が、あれっていう感じだったんですけど、ちょっと、じゃあ、一通り、ぬぐるみ見ていきましょうか。ふわコロリン。ね、こんな感じで、ちょっとね、ぎゅうぎゅうで見にくい方は思うんですけど、ちょっとね、配列が分かるように並べてみました、箱の上に。うん、で、こっちがね、どっちがナナミンで、本来ね、どっちがナナミンで、どっちがトゲくんだか分かんないんですけど、ちょっとね、この再販品の箱はトゲくんが2つなので、うん、まあ、トゲくん狙いの方はね、いいと思うんですけど、うん、こんな感じの配列でした。うん、ヒュージとめぐみが一番後ろです。で、こっちが2の方なんですけど、前がね、こっちのマヒトとゲトウ。ね。で、こっち。2番目がパンダとマキさん、2年生ですね。そして後ろがめぐみとゆうじで、1年生の私服バージョンですね。うん。そしてこちらがアニメイトさんの特典になります、ボックス購入の特典ですね。で、こっちが1の方で、再販品でもちゃんとつきましたので、うん。で、こっちが2の方ですね。玉剣ちゃんかわいい。後ろがこんな感じで、まあ五条先生はね、普通なんですけど、玉剣ちゃんね、ちゃんと尻尾あるんです。ちっちゃい尻尾かわいいね。この黒がさ、ちょっとなんていう、灰色がかった黒というか、で、パンダもそうなんですけど、真っ黒じゃないんですよね。うん。そこがまた可愛いというか、なんというか。うん。はい。ということでですね、まさかのね、ちょっと予定外の。ね、トゲくん。嬉しいけど、ナナミーンという感じで。うん。あ、そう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 、こちらのね、ふわコロリンは、ドンキに寄った時にもね、ドンキにもこう置いてあったので、うん、もしね、アニメートさんが遠いとか、あとはローソンさんでも売り切れちゃってないとかっていう方はね、ドンキを探してみるといいかもしれないです。ということでですね、アニメートさんと島村さんとユニクロさんと、あとはドンキで買ったものの、紹介だったんですけど、ね、まさかの展開でね、ちょっとね、今ね、動揺しててね、言葉がね、あんまり出てこないんですけど、はい。ナナミンだけ後でね、探そうかなって思ってます。はい。うん。ね、メーカーさんに問い合わせて交換してもらうっていうのも手かもしれないんですけど、ちょっとね、仕事してるとね、問い合わせる時間とか、ね、ないので、うん、仕方ないかなって思ってます。ね、はい。ということで、最後まで見てくださってありがとうございます。またよろしくお願いいたします。バイバイ。